逆にデートできると思ってんの、クソジジイがこの重慶と。はい、いやでもそのだからお前、いやでもしか言わなくて、語彙力ねえんだって、語彙力磨けよ。はい、口ぽっかーんって開けてねえで。はいはいしか言えねえのか。いえミリチャムに罵倒されてニヤリとしたら負け大喜利。あー、始まりました。よっよっ、誰お前ら、なんで喋んないの、普通やばくない、芸人でしょ、喋れよえ、本当に芸人つまんないんだけど、めっちゃ大丈夫そう、しかも半分ぐらいハゲ出してそりゃしょうがねえかと思った、うん、本日〇〇のためお休みしますの張り紙。何のため、早く書けよ、考えてねえでよ、何やーって口開けてるの、もう大丈夫か、手進んでねえぞ、こんな書いてるふりしてっけど。本日眠たいためお休みします。普通だろそれ、てめえの諸事情だろ、しょうがなくねえだろ。じゃ眠いんだったら今日も休んどけよお前、紙に本日いちご食べたいのでお休みします。勝手に休みの日にいちご狩り行け、乙女な感じ出してんじゃねえよ、見た目クソじじいなまず頭早す。本日ヒルナンデスが見たいためお休みします。お前が出れるようになれまず本日ミクシーを始めるためお休みします。やってるやついねえよもうクソじじいな。ミクシーってなんだよ、ミクシーって答えてみよう、ミクシーって何だよ、はい、なんか流行ったやつですね。なんかってなんだよ、すごいなんかいろいろ文章もお前も語彙力ねえな、すごいだろ、なんかだろ、本当に何机に突っ伏してんだよ、二人して、お前らハゲばっか見せてんのカメラに顔見せろ、顔本日、結婚のためお休みします。結婚できんのか、いえ、したいなとは思ってるんで。じゃあ無理だ無理だ、もう結婚相手まず探せ。はい、メリちゃまなんでなんか結構タイプなんですけど。あ、メリちゃま、好きです。いや、ちょっと結構タイプ、そんなつるっぽげの頭もあんね、語彙力のやつ無理だ、何言ってん。はい、でも一回デートちょっと一回出直してこいよ、デートぐらいしたいですよね。そうですね、え、逆にデートできると思ってんの、クソジジイがこの重慶と。はい、いやでもなんでだからお前、いやでもしか言わなくて、語彙力ねえんだって、語彙力磨けよ。はい、口ぽっかーんって開けてねえで。はいはいしか言えねえのか。いえレジ袋に続いて2022年有料化されたものとは、うん、壁ドン。な、なに壁ドン。遅えよ壁ドンなんて、時代遅れだバーンどうすんだよ行為を有料化して、歩くこと。うわぁ、あんまり面白い。一生座ってろって。いやいや、いやそんなことない、歩くときはお金払って歩きますから。売れてんのか金あんのかまずお前。いや、ないですけど。何、一歩歩くごとに1円とかだろ、1万円とか。そうです、一歩2万です。あ、じゃあてめえもう歩くから破産するぞ。はい、座っとけ、一生車椅子で移動でもしとけ。はい、クソじじいな、ほんとすいません。どうせそのうち歩けなくなるんだから、お前は稼げんのか、そっか、金なくなんじゃん金なくなることねえじゃん、そうじゃん、いいじゃんタンポポを見る面白いけどだから、お前はなんでさっきからちょいちょい乙女を出してくんだっつうの。いや、その、おじさん乙女っていう言葉を作ろうと思って。なんだよおじさん乙女って気持ち悪いないやいや、だからそのなんかミスマッチさがその流行る流行語大賞になるかなと思って。だったらまず見た目乙女にしてみよう。はい、このラブホテル客入らないんだろうな、なんていう名前、ホテル工事中。誰も入んねえだろうな、そんな普通にな、工事中なんて。工事してますって言ってるようなもんだろ。いや、そういう彼ですから、名前ですから。お前こそホテル行ったことねえだろ。僕はありますよ、何を言ってるんですか。ありますよってお前いくつだ。50です。50にもなって僕はありますよって言うんかホテル地獄もう普通にありそうだろまあ
なんだよ今古いな。いや、これはそのなんか付け加えですね。ちょっと一回、ね、説明してみる。なんで地獄になったの？いや、あのホテル地獄にわざわざ行く人はいないだろうなと思って。だからお前なんかとかいやとか多いんだよ。ほんと話なげえな。淡々と話せ、淡々と。ホテル玉金どうぞ。誰もいらねえよそんなもん。いや来てくださいっていうそのあのなんていうかそういうあの文句ですね。その来てくださいっていう。お前ほんと語彙力ねえな。の今の中で来てください何回言った？はい、あのなんかホテルに入るのにその玉金も一緒に来ると思うんで、その玉金みたいな頭しながら玉金玉金言ってんじゃねえぞお前。はい。ここ並んで玉金じゃん。いいじゃん。玉金コンビでいいじゃん。なあ。